おはようございます。今からですね、サーフィンに行きたいなと思います。現在が4時16分で、三重県の伊勢の方に行きたいなと思うんですが、今日は珍しくアラーム1回でパッと目が覚めて、今から向かうわけなんですが、まず友達を拾いに、奈良県に行きたいなと思います。はい、それではですね、セブンイレブン着きました。ただいま4時半なんですけども、まあ真っ暗ですね。で、コーヒー買って、その友達がですね、お寝坊さんなので起きないかもしれないですが、一回ちょっと電話したいなと思います。あ、珍しいな、起きてるやん。その声は起きてたな、絶対。なんだか起きた。なんでなんとか。オッケー、ほな、じゃあ今から向かうわ。ここに、うん、5時までには着くと思う。あ、マジで。うん、はいはい、本来行きます。ありがとう。あー、はい、気をつけて。はい、はい、珍しく起きてましたね。今よく考えたらですね、自分たちが行きたくて行くサーフィンやのに寝坊するかもしれんっていう、この意識の低さは丘サーファーならではかなと思います。ほんまにサーフィン好きな人は2時とかに出ていくんですけど、丘サーファーは4時とかでもギリギリ起きれるか起きれないかっていう感じなんで、まあとりあえず今日は起きれたんで、丘サーファーを抜け出すためには一歩合格ではないでしょうか。ではですね、向かいたいなと思います。はい、それではですね、いつもの駐車場に、到着しました。それでは着替えていきたいなと思います。それでは着替え終わって、ゴールデンウィークのサーフィンに行きたいなと思います。で、今日一緒に行ってる友達はですね、顔は出せないのでね、見せませんが、一緒に今日来てます。で、友達の板はですね、まあ後でチラッと多分映ると思いますが、9-4でちょっと僕より長いんですけど、軽くていい板を持ってますね。一応丘サーファーに入る？入る？一応友達もですね、丘サーファーに入るらしいんで、丘サーファー2人で今から行きたいなと思います。今日は朝のうちだったらまだちょっと波があるみたいなんで、まあ、でもゴールデンウィークやから人が多いかもしれませんが、こちらです。昼休憩挟んでコンビニでカップラーメン食べて、で今からはちょっと休憩したいと思いますが、見てください、この牧場みたいなの。海沿いを歩いて、休憩したいなと思います。では行ってきます。今日はですね、しっかりお世さんからもらったタンブラーを持ってきたんで、お世さんありがとうございます。完全に寝てましたね。3時間か4時間ぐらい寝てて、気がついた友達はいてない。そう、友達の板がなくて僕の板だけある。そして僕の板の上にはアリさんがいっぱい歩いてる。でですね、ちょっと潮が満ちてきて波が出てきだしたので、ちょっとそろそろ海に戻りたいなと思います。丘サーファーはですね、海沿いで寝れたので満喫したので、あとちょっとだけ海に浸かって、顔が知らん間に寝てたんで顔が焼けてて痛いですね。ちょっと海に向かいましょうか。着替えますという感じで着替えました。ここのね、ここのラインがしっかり出てるし、首もめっちゃここが焼けててっていう感じです。
日焼けが痛すぎたんで水ちょっと浴びてきて、今からですねこのアリが乗ってるアリボードと一緒にですね海に行きたいなと思います。1,2,3,4,5,6、軽く10匹以上アリがいるんですけども、アリと共に海に行きます。では行きましょう。実はですね、今僕がこの上着てるジャケットっていうタッパっていうんですけど、これが嫁蔵と付き合ってから初めて嫁蔵に誕生日プレゼントでもらったのがこのタッパで、まあ、それをもらってからですねサーフィンを極めようと決意したことを今でも覚えてます。あれは確か4年か3年か前ぐらいでしたが、まあ気持ちはですねそこからぐっと頑張っていこうっていう気持ちになって、まあ、上達の方はしなかったんですけど気合だけは十分入ったんで、それをその初心を思い出してですねこのジャケットを着て海に向かいたいなと思います。さあ波は戻ってきてるかな。まあないのはないですね。まあでも行くしかないですね。友達が先に丘サーファーしてますね。はい、それではですね、サーフィンが終わって、今はですね、もう帰り自宅をして、今、滝というサービスエリアに来てるんですが、これ何にもないというところで、トイレと水だけ買って、ちょっと売店行きたいなと思ったんですけど、全く何もないですね。まあ今から奈良に帰ってラーメンに行きたいなと思いますが、もう肌が焼けて真っ赤っかになっちゃってるので、これでアイシングして、家帰ってちゃんと冷やしたいなと思います。では、まずは奈良のラーメンに行きましょう。はい、ではですね、奈良に帰ってきてですね、無心に到着しました。無心がこちらです。それではですね、無事帰ってきました。1日の Vlog でしっかり家まで帰ってきて動画撮ってるのって少ないと思うんですけど、まあ、今日は無事家に帰ってきたというところで、現在が夜の10時42分です。で、今日会った友達はですね、まあ仕事の都合上ちょっと顔出せないので顔出しないんですけど、僕がこの YouTube をやるって言った時に一番最初に報告した友達で、今からアップするでっていう画面を撮ってそれを LINE で送ったっていうやり取りが今ここに出てると思うんですけど、まあ、こういうのでいいやんみたいな感じで言ってくれた友達で、背のちっちゃいおしゃれな、まあ分かりやすく言うとマリオみたいな友達なんですけど、まあ今日はそのマリオと一緒にですねサーフィンをして楽しい一日を過ごしていました。ではですね、もう家の前に着いたので、あとは風呂に入って寝たいなと思います。で夜遅いのであんまり大きい声で言えませんが、見てもらってありがとうございました。